皆様こんにちは。ピアニストの西野智也です。本日は動画をご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今日は、普段の演奏とは違い、おしゃべりの方で、動画を撮らせていただいております。近年 SNS の普及により、手軽にクラシック音楽を聴くようになりました、聴けるようになりましたけれども、しかしその代償としてよろしくない演奏、プロアマ問わず大量にはびこってしまっている、本当にいい音楽がライトなクラシックファンのもとに届かなくなってしまっているという現状があります。ですので今回、自分が愛聴し、勉強の参考とさせていただいているショパンの直系もしくはその流儀を身につけた演奏家を9人ご紹介させていただきますので、ぜひ最後までご覧になってください。それでは1人目からどうぞ。史上最も成功したピアニストでありながら、政治家としてポーランド首相も務めた人物になります。今日ではショパンのパデルスキー版という楽譜で、後継者として、名前が残っていますが、同時代の多くのピアニストに影響を与えたショパン演奏を語る上では絶対に外すことのできないピアニストになります。彼の演奏の特色は何といっても雄弁さ、朗々と歌うような歌い回しにあると思います。今回取り上げた、プレリュードの17番、他には、葬送行進曲ショパンのソナタ第2番3楽章の葬送行進曲などで、見られる、彼の 3D 的なすんごく立体的な音響を響かせるテクニックは異次元のものであり、まるで遠くで鐘が鳴っているような錯覚を覚えることです。今回、ご紹介した演奏はリンクを下の概要欄に貼っておきますので、ぜひ最後まで聴いてみてください。きっと気に入ると思います。こちらもポーランドのピアニストになります。彼はバルトというピアニスト、こちらはリストの直系であるカール・タウジヒ、ハンス・フォン・ビューローから習ったピアニストに教えを受けているので、ルービンシュタインは実質リストの孫弟子という形になります。彼の演奏の特徴は何といってもショパンといえば非常に感傷的な演奏が多い中で、その感傷性を廃止、もう堂々たる非常に男らしいショパンを演奏したことで、現代につながるショパン その演奏スタイルというものを確立したという点で、非常に功績があると思います。彼の演奏はスタジオでの、セッション録音とライブ録音で結構熱気の差というものがあって、
ルビンシュタイン本人はスタジオでの録音を非常に好んだようなのですが、自分の個人的な感想としては、ライブの演奏でこそルビンシュタインの良さが聞かれるんではないかなと。非常に熱いでありながら温かくて、聴くものを魅了してやまない、そんな姿が生々しく残されています。特に60年代のモスクワライブや晩年のライブなどが映像で YouTube 上に残ってますので、ぜひそちらも合わせて今回紹介した音源とともにご覧になっていただければ、ルービンシュタインの魅力が十二分に伝わるんではないかなと思います。皆さんももしかしたら ご存じない方が多いかもしれませんが、何を隠そう、録音が残されているピアニストの中で、最もショパンのスタイルをに近い形で演奏したピアニストと言われている一人でございます。コチャルスキーの先生はカロル・ミクリ、有名なショパンの弟子の一人から直接教えを受け、ショパンのその演奏の流儀というものをそのカルロ・ミクリから徹底的に教え込まれていることで、コチャルスキーの演奏は有名になっております。特にショパンのノクターンの2番で、ショパンが実際に弾いていた変奏を取り入れた演奏というものが録音で残されています。こちらなんかはものすごく見事な変奏を施した2番を聴くことができますので、ぜひ今回ご紹介した幻想即興曲とともに聴いてみてください。あと晩年コチャルスキーがショパンの家でショパンのプレイエルを使って録音した音源なんかも YouTube 上にありますので、ぜひ、ね、そちらも合わせてご覧いただければなと。それでは4人目のピアニストをご紹介します。4人目はスイス生まれ、フランスで活躍したアルフレッド・コルトーをご紹介します。コルトーの演奏は何といってもその濃厚なロマンチズム、もうロマン派的演奏の極致とも言うべき、非常に濃い芳醇な演奏にあると思います。ただ、コルトーはそんなロマン派的な演奏をするですけれども、非常にロジカル的な合理的な奏法を身につけており、特にショパンのプレリュードやエチュードで聴かせるような見事な指さばき、コルトの表でよくテクニック的なほころびが多いとされてるんですけれども、コルト自身は間違わずに弾こうと思えばおそらく弾けるんだと思います。ただそれよりかは音楽的なことをちゃんと正しく伝えることに心血を注いだピアニストであったので、
まあ、現代的なね、その間違いを良しとしない、聞き方で聞くと非常になんかミスの多い演奏に聞こえるんですけれども、音楽の本質を捉えるという意味ではコルトはまさに、現代の誰にも真似できない次元、もう別次元で、ショパンの演奏というものを見事な芸術作品として体現していくと思いますので、今回割とオーソドックスなオクターブの2番をご紹介しておりますが、コルトンの代名詞とされてます24の前奏曲なんかは3種類、録音ありますのでね、ぜひどれも素晴らしい演奏ですので、聴いてみてください。さあ5人目、5人目は、モーリッツ・ローゼンタールというピアニストをご紹介します。ローゼンタールもポーランド出身のピアニストになります。なんとローゼンタールは、ショパンの弟子であるミクリとリスト本人にね、習っているという、ショパンとリストのハイブリッドという経歴を持ち合わせております。そんなローゼンタールはもう非常に当時名代きっての名手、ローゼンタールに弾けない曲はないと言わせるぐらいの素晴らしいテクニックを持っていたピアニストでありながら、非常に音楽的に優れた歌い回し、端正で、端正なんだけれども、爆発するときはまさに爆発するような、力、エネルギーのこもった奏法を見せてくれています。今回ご紹介しているこのショパンのコンチェルト第1番の第2楽章なんかは、ローゼンタールのその端正な歌い回しが如実に出ている、もう素晴らしい、もうピアノコンチェルト1番の最も素晴らしい演奏の一つだと思いますのでね、ぜひ、リンク先で最後まで全編聴いていただければなと思います。さあ6人目は、イグナツィ・フリードマン、こちらもポーランドのピアニストで、先ほどご紹介したパデルフスキーと同門、チェルニーの弟子であるレシェティツキーの下で学んでおります。フリードマンの演奏といえば、もう何といっても当時非常に多くの個性的なピアニストがいた中でも、さらに際立って個性的なピアニストであったと言えます。マズルカを弾かせたらフリートマンの右に出る者はいないと当時の人に言わせるほど素晴らしい。当然今までご紹介したパデルフスキーであるとか、ローゼンタール、この後もご紹介しますモイセイビーチとか、非常に優れたマズルカの演奏者っていうのはいっぱいいたんですけれども、そんな、そうそうたる顔ぶれを抑えてマズルカであればフリートマンが一番素晴らしいと当時の人に言わせたぐらいの幻想的で、非常にリズミック、生きたリズムの元で演奏することができるピアニストでありました。今回ご紹介しているノクターンの16番の演奏なんかは、ショパンの演奏史だけではなく、全ての録音の中で最も美しい演奏、それはオーケストラであるとか歌とか、室内楽、その他諸々を全て含めた、
人類が残した演奏の中で最も美しい演奏の一つと言われているぐらいに、完璧な演奏になっておりますので、もうぜひこのノクターンの16番だけは聴いてください。でもしねこの演奏気に入ればマズルカもぜひ聴いてみると、ショパンのマズルカがいまいち好きになれなかった人、ぜひねもうこのフリードマンの演奏を聴いてみてください。きっとハマること間違いなしです。私の魂の後継者というほど自分の演奏にスタイルが酷似していると語ったほど優れた演奏家でありました。現代の感性で見て聞いてみても非常にまとまりがよく、ロマン派的な19世紀的な演奏スタイルではあるんですけれども、現代の耳をもってしてもわりかしすんなり聴ける演奏スタイルなんではないかなと思います。特に、ショパンの演奏においてはかなりまとまった数の量を録音しております。プレリュードであるとかバラード、スケルツォなんか、全曲演奏していますので、ぜひね聴いてみてください。特に、バラード、スケルツォなんかはもう絶品の演奏になっております。それでは8人目ご紹介いたします。ロシア帝国生まれのソフロニツキー、ウラジミール・ソフロニツキーをご紹介いたします。ソフロニツキーはソ連のね大ピアノ教師、名ピアノ教師と言われたニコラーエフの下で勉強しているんですけれども、そのニコラーエフに習う前、小さい幼少期の頃にミハウオフスキーという、ショパンのミクリからね、ショパンについてのいろいろなアドバイスを受けたピアニストから教えを受けておりますので、まあ間接的にではありますけれども、ショパンの直系に近いところの演奏家の一人でございます。で彼自身は、非常に優れたスクリャビンの演奏家として名を馳せていますけれども、本人はスクリャビンよりもね、ショパンが私の心の拠り所であると語っているほどショパンを愛していたピアニストになります。そんなソフロニツキーの演奏は今までご紹介した誰とも違う非常に悪魔的というかドロドロした、ある意味で彼のその病的な一面をすごく強く出しているものではあるんですけれども、どこか危なげな美しさというかそういったものを感じさせる演奏になっておりますので、今回ご紹介したスケルツォの第1番、これはぜひね最後まで聴いていただけると、おそらく個人的にはスケルツォの1番でこのソフロニツキーの演奏の右に出るものはないと。他にも、ショパンをね没後100年を記念した一連のねライブ録音なんかが残っておりますのでね、その辺聞いていただけると、ソフロニツキーの非常にね熱狂的なファンを生んだ
その魅力というものがね、味わえると思いますので、ぜひ聞いてみてください。最後9人目になります。9人目のピアニストはスタニスラフ・ネイガウスになります。スタニスラフ・ネイガウスは、父親であるゲンリヒ・ネイガウス、こちらもソ連を代表するモスクワ音楽院の三大ピアノ流派ネイガウス派の始祖として、非常に有名な先生なんですけれども、その大ピアニストであるゲンリヒ・ネイガウスの息子になります。非常に知性と情熱のバランスが取れたピアニストで、特にライブではね、すごく情熱的な演奏を聴かせる一方で、非常に端正な歌い回しで、現代のショパン演奏の価値観で聴いてみてもあまり違和感なく入れるんじゃないかなと思います。特に亡くなる直前に撮ったラストライブでのバラードの演奏や、ショパンの3番のソナタの演奏なんかはものすごい鬼気迫る演奏ですので、ぜひ聴いてみてください。9人のピアニストをご紹介してきました。皆様いかがでしたでしょうか。9人それぞれのね、ピアニストの個性あふれる演奏を楽しめたのではないかなと思います。こういった、ショパンの直系もしくはそのショパンの演奏の流儀を身につけたピアニストたちの演奏をね、いっぱい聴いていただくことで、皆様の演奏へのいい指針となると思いますので、ぜひぜひ興味を持ったピアニスト、リンクをね、辿っていろいろ聴いてみてください。それではね、今回こういう形でおしゃべりの動画を出したんですけれども、ぜひね、この動画面白かったらいいねと、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。コメントなんかでね、今後こういった話を聞いてみたいとかありましたら、どしどし書いていただけると、動画作成の励みになりますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは皆様、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。さようなら。